私にとって現役最後の、引退試合になるんで、いろんな思い出がありますけど、とにかくこう一球一球思いのあるボールを打って、もう悔いなく終えたいなと思ってます。元全日本女王の今西美晴は、この大会が現役ラストマッチ。ツーバウンドつくまでは絶対こう諦めず走るっていうところはもうちっちゃい頃から通してやってきて、人の心を動かせられるようなプレーヤーになりたいと思ってたので、負けてても勝ってても最後までこう諦めずこうコートにしっかり入れ続けたいなと思ってます。迎えた2日目。ありがとうございます。いよいよ今日が最後の。本当ですよ、なんかもうあっという間に来たって感じで、もう泣いても笑っても1日本気テニスラストなんでとりあえずもう今は、目の前の試合1試合でも多くみんなとテニスできるように頑張ろうと思ってます対戦相手は同じく日本一の経験を持つ清水彩乃。1セット落とした今西、このまま終わるわけにはいかない。現役生活を一試合でも長く、その思いがラケットに力を宿す。そしてプロテニスプレーヤー今西美晴、現役最後の大会はベスト8で幕を下ろした。もう一試合やりたかったっていう思いもあるんですけど、どんな結果になっても後悔ないようにするって決めて、取り組んできたんで、今は、もう悔いないです。お手紙を私お預かりしております。代読させていただきたいと思います。美晴へ、プロテニス選手として戦う姿を見せていただきありがとうございました。笑顔で生まれましたか？泣いてませんか？小さい頃から試合に負けるとよく泣いていた美晴、泣けるってことはまだ頑張れる力があると思って見守り続けた23年間、楽しませてくれてありがとう。でも試合で頑張るための練習やトレーニングができなくなったこの1年、足の痛みとの戦いでしたね。夜も眠れない痛みがあった時、何もしてあげられず、無理しないで
なんて簡単に言葉にしてごめんね。コートではそんなことも感じさせない美晴らしいテニスを見せてくれてありがとう。これまでも足の骨折、足首の靭帯損傷、一時はスマホを持てないほど腕が動かなくなったり、怪我するたびにテニス終わりにするのかなと何度も思っていました。でも美晴は怪我した後はすぐに治療、リハビリ、トレーニングにストイックにのめり込んでましたね。その姿は本当にすごいなといつも感じさせられていました。全豪予選2回、全仏予選1回、全英予選1回、全米予選2回、チャレンジして全日本室内、全日本ミックスダブルス、シングルス優勝できたことは、何度も這い上がることをやり続けたからこそ手に入れることができた美晴の宝物ですよね。いろいろな壁にぶち当たるたび、常に誰かが手を差し伸ばさせてくださり、支えていただいたおかげで今があること感謝しかないですね。今度は美晴が辛い時も進化しようとし続けた経験を生かして、誰かが迷ったり困ったりしている人たちの手助けをしてあげられる人間になってほしいです。そのために進化し続けてほしいと願っています。まだまだ先の人生、勉強のスタートです。楽しみに私たちが見守りたいと思います。知らない世界に家族を連れてきてくれて本当にありがとうございました。2022年12月11日今西美晴母より。テニスを通じて世界中の人たちと仲良くなって、世界中の人たちに応援していただいて、テニスという素晴らしいスポーツに出会えたことを誇りに思います。本当に皆さんありがとうございました。